あかねちゃん、あかねちゃん、はい。これさ韓国で流行ってるグイジェリーなんだけど、はい、買ってきたからちょっと食べてみて。いいですか？そうそうそう。ありがとうございます。お、開きました。まだ開いてないんですけど、おめっちゃ伸びません？おー、やばい。いただきます。おい、柔らかい。飴みたい。唇なんかいちご味だから、ちょっと酸っぱい。でも美味しいです。不思議な感覚。すごい口の中全部にブワって全部つきました一瞬で